チャンネル、大吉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 チャンネル。皆さんこんばんは、大吉チャンネルの大吉でございます。お元気にしておりますでしょうか。私のところもね、まん延防止でお店休んでおりますけども、皆さん十分ね気をつけてくださいね。なんかねあれですよね、まん延防止がまた延長になるんではないかという話が出てますね。もう全然減りませんね、感染者の数がね。まあ症状は軽いからって、風邪のようだとかっていう話もね、それはあなたにとってそうかもしれませんけど、周りにとってはねそうじゃなかったり、ね、病院の関係者の、ね、方たちが感染したりとか、あれですよね、郵便局もね、感染しちゃって郵便局もなんか休んだところが、営業できないところがね、なんかしょぼてたりとか、まあ、とにかくね病院もね、病の普通の一般の方たちが手術ができなかったりとか、ね、コロナだけじゃなくてそういうところにね大きな影響ありますんでね、決してね軽いからとかいう問題ではないんでね、また年配の方がまたね増えてきているらしいんですけど、ね、中にはまたね重症化とかっていうのも増えてきているようなんで、決してね、簡単には考えないでいただきたいと思いますね。まあ結局外にも出れないでね、なかなか、まあ、いろんな面でストレスっていうことをね、皆さんね抱えてるんではないかと思うんですけどもね、今日はですねこのストレスに関してね、大吉の言いたい放題で言わせていただきたいと思います。まあストレスといってもね、まあ、精神的なストレスっていうのもね結構、これは自分でもなんとなく精神的にストレス溜まってるなとか、なんとなくは分かることもあるんですけど、意外と気づかないのが体力的なストレス、これ体にストレス、これもね、まあ、病気の原因になったりしますんでね、これもね、なかなか本人じゃ気づかなかったりもします。とにかくこの現代社会はやっぱりストレスが多い。ね、本当にこのストレスで、体調を崩される方もね、多いかと思います。まあ、本来であればですよ、人間は100歳くらいまで生きられるようになっているんだそうです。まあでもこのストレスが原因で寿命が縮まるらしいんですけどね、まあ私このお店で新生機構っていうのをやってるんですけども、まあ施術されに、来る方、来店される方たくさんおりますけども、まあ、その中でもねストレスが原因でね自律神経の乱れとかそういうことで体調不良を訴える方がね多くいるんですよね。まあ、なかなかストレスが原因だなんてね、思わない方もいて、でもね、体調が例えば、まあ、耳鳴りをするとか頭痛が肩こり、いろんな手がしびれる足がしびれるとかいろんなことが出てきますからね。これで私気を入れて体調良くなってもらったりするんだけど、これでね気を入れるとストレスっていうのがね私がこう見えるっていうか、こんなぐらいの塊っていうか緑色に私見えるんですね。それが体からスッと抜けていく。まあこのストレスに付随してまたくっついて、中にはね
霊体が一緒にね、霊体ってあの悪いも悪い良くないもんですよ、その霊体も一緒に抜けてくることもね、これも少なくないんですね。まあこう精神的にとか体の弱ってる部分にその霊体とか入り込むんですよね。弱ってる部分に入りやすくなるんですね。それが病気の原因になったりすることあるんですね。この人間の考え方がストレス溜め込んで霊体を呼び込むことになるんですね。まあよく耳にするのはね、会社とかね、その人の周囲、その人たちがちょっと攻撃的だったり嫌がらせをしてきたりとかね、することがあると。それでね、まあそこの職場が嫌だとかって仕事をね転々とね、変えていったり、まあ、考え的にちょっとね閉鎖的な考え持ったりして、どんどんストレスを溜め込んでる方いるんですね。いろいろ話を聞いていると、まあ本人は気づいてないんですけどね、よく聞くと十分にねその本人に原因があることも多々あるんですね。まあ本人は自分にそういう原因があるなんて思っていないんですよね。だから自分は悪くない、悪くないから周りが悪い、だから周りを変えようとするんですね。周りの環境だったり人間を、変えようとするね、これが自己中心的な考え方なんですね。冷静になってね、自分の行動行いっていうかね、それを反省しながら自分が変わろうとしない限り、どこへ行っても同じこと、思い通りにならない、でもまたストレスがたまるんですよね。本当にストレスっていうのはね、何もいいことないです、ね、寿命も縮まっちゃうし、病気になりやすくなったり霊体も入りやすくなったり、まあ自己中イコールストレスというふうに思っていただきたいと思うんですけどね。まあ、中にはね、もう自分はねすごく、まあ、仕事会社の、良い同僚、あと友人に囲まれているんだってね、そう思うのはね、周りがあなたに合わせてくれているんだって思うべきなんですね。だからあなたにとっては居心地いい空間、周りがみんな合わせてくれているということ、ね、そういうことがちゃんとね理解できたら、当然あなたも周りに合わせることができるはずなんですね。中には私はね周りの人にいろいろしてあげている、こういう言い方、どこかでね見返りを求めていませんか。例えばね、こういうふうにすることによってみんなが、あの人が、その人が、みんな、その人人たちの喜ぶ顔が見たいんだよね、それだってね喜ぶ顔が見たい、それだって、見返りなんですよ。よく考えてください。あなたの自己中心的な話でしょ見返りなんですよ。あの人に喜んでもらいたい、ね、みんなによく思われたい、見返りだからする。なので、何かをしてあげているとか、
言い方ね、相手はね本当にそれを求めてたり望んでいたりするんでしょうかね。自分の自己中心というものをね押し付けておりませんか。見返りをね求めて何かをして、見返りがなければね、いろいろしてあげてるのに何もしてくれない、何もない、ありがとうも言ってくれない、そうやって、ね、愚痴をこぼしたりね、腹を立ててみたり、それがストレスになっていくんですね。当然ストレスが溜まれば、自分にいいこと何もないですからね、ストレスなんてね。まあ何かを本当にしてあげたいと思うなら見返りなんて、ないんだ、そう思って最初からね、そう思ってやるべきなんですよ。まあね、人に気づかれないところで、ね、みんなのことを思ってやってればいいんだけどね、誰にも気づかれなかったらね、そんな自分を自分が褒めてください。よくやってるよ、自分はよくやってるよ、誰にも何も言われなくても見え、ね、誰も見てないところでも一生懸命、みんながよかったらいいんだよ、ね、で自分にもね、周りから気を使って自分にもいろいろしてくれてたり、 ありがたいな、居心地いいんじゃなくて、あなたもねありがたいんだって思うことね、考えてみてください。それがね、まあ本来のね人間の姿なんだって、そういうことをね思っていただきたいんですけどね、本当にいろんな面でね生きづらい、生きていきづらい世の中です。だからね、自分たちでみんな、ね、周りの人たちみんなが思いやれる、せめて人間だけでも考える頭があるわけですね。お互いにそうやってねストレスがないように、でみんなで100歳ぐらいまで生きましょうそういったわけでね、今日の大吉の言いたい放題、ちょっとしたストレス、そんなことをちょっとね考えてみ、ましたけどね、でみんなで笑うって笑って過ごすことだね、腹を立てたり、何にもいいことない、怒ってみたり、ね、何にもいいことない、ね、で周りが悪いんじゃなく自分に原因あること多いです、いまいちね考えてみてください。今日は大吉の言いた方でありがとうございました。